つらは火に。レディ様、今クリス。強くなったことを焼き尽くせ。化け物どもを火。下級よ、焼き尽くせ。レディ様、ゲルはすまない、クリス。我が敵を撃て。よし、このまま。当然のそれは心強い。ダメだ、危険。お願いです。はい。
一日でも早く平和を取り戻さねば。強くなりすぎちゃったかしら。これなら負ける気がしないぜ。クリスやソーンらサルダスからの援軍の助けを